はじめまして、よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はお呼びいただきまして。この間のキャンプで、辛いもの好きの師匠より自分の方が辛いの強いってことがよく分かった。あ、でもめっちゃ辛いって言ってましたよ。台湾ラーメンとかですよね。僕は良かった。美味しかった。自分でそれ辛くないです。湯の量が少なかったんじゃないですか。師匠。いや、多分ね、あれ、やっちまってんじあれちゃんとね、旨味があるからね。頑張って。弱いから。餃子いただきます。イエーイ。いやでも本当にもう何年も前ですけど、わさび醤油で食った時は感動しましたね。ゃん。あ、そうですか。完全にマグロのなんか言いますよね。マグロの刺身ですよ。いただきます。あうん、マグロ。ー、マグロっぽい。あ、ちょっとまだ若かったかな。ちょっと青臭さ残ってますね。でもそれがいいです。いいですか。全然いいです。あ、ちょっとあの人に食べさせたいです。だって食べないんでしょ。いや違う、女の子の食べ物だった。アボカドってさ、女が好きな食べ物でしょ。ここに好きなおっさんがいますよ。基本的に偏見で生きてる感じだ。そういうとこないですか、あの人。そうですよね。でもだが自分を持ってていいんじゃないですか。まあ、だから好きなとこですよね。そうです。自分もまだ会って数時間しか経ってないですけど、もういい男だなってもう瞬時に分かりました。はい。金ちゃん、マグロが味がするよ。それはね、それだけは信じられない。いやいや、食えば分かりますよ。わさびつけてもうね。ちょっと若いですけちょどっ、とわかるね。もうちょっと熟してた方がいいですけど、まあマグロ感は味わえます。トロですよ。トロでしょ。だってマグロの。いや、赤身ですね。どっちかっていうと赤身。マグロっすね。何やねなんで？ん。どないやねん。そうでしょ。なんやえ、これねんです。なんで？だから不思議なんだよ。だけど、これ醤油だけじゃないですね。醤油とわさびです。わさび乗せてる。だけど、しんちゃんはほら、いつもエビアボもカドとか。うちょっとね、今ね、だいぶ革命ねが起きました自分のだ中で。いぶ目が覚めましたよ。すごいっすね。嘘。こんななの？ちょっと若いけど、もうちょっと熟してるやつ食ったら、もうちょっと熟してるやつ食ったらもう完全にマグロ。いいですよちょっとびっくりした今。じゃあわさび。え、マジっすか？醤油かけますか、もうちょい。こんな違うの？ありますよ。こんな違うのっていうか、醤油多めの方がマグロっぽくなる。いや美味しい。よかった、しんちゃんの食わず嫌いが一個治りましたね。ちょっとかなり今親子でこうでした衝らね撃的なんだけど。美味しいよ。い
ローストポークあれです、ローストポークです。ローストポーク。上はいた。これだって俺が仕事サボって2日間頑張ったんだからうまそう、うまそう、うまそう。その声入れないであげてください。今動画撮ってました。残念でしごめんた。なさい絶対使います。俺じゃあ開けますか。俺現場の社会さんが作ったドブロク以来やっぱね匂いが違うねあ、酒ですね。全然酒ですね。まださお米の味がしますよね甘そう生しってやっぱお米の味しますもんね
千鳥さんの話したんですよ。朝。あ、そうなんですか。